スカ・フォックス諸島沖の孤島シャドウ・モセス島にある核兵器廃棄場フォックスハウンド部隊と彼らの率いる次世代特殊部隊が突如として放棄島を占拠した。彼らが政府に突きつけた要求はビッグボスの遺体だ。それが24時間以内に受け入れられない場合、彼らは核を発射すると通告してきている。君に依頼する任務は2つ。廃棄所に潜入して人質として捕らわれたダーパ局長ドナルド・アンダーソン、アームステック社社長ケネス・ベーカーの両名を救出すること、そしてテロリストの核発射能力の有無を調査し、事実ならばそれを阻止することだ。レセニューを潜水艦で廃棄所の近くまで接近する。そこからは小型潜水艇を射出する。島に再接近後、潜水艇を吐き、あとは泳ぎだ。ハイテク特殊部隊フォックスハウンド、かつて君が所属し私が指揮を取ったこともある特殊部隊だ。まだ存在していたとはな。今回のテロには6人のフォックスハウンド隊員が参画している。サイキック能力を持つサイコマンティス、天才女狙撃手スナイパーウルフ、変装の達人デコイ・オクトパス、巨漢のシャーマンバルカン・レイゴン、拳銃の名手だけでなく拷問のスペシャリストとしても知られるリボルバー・オセロット、そして彼らを率いるのがフォックスハウンドの実戦部隊リーダーリキッド・スネークだ。リキッド・スネーク、君と同じ暗号名を持つ男。島全体が核廃棄施設になっている。上陸後は無線機で指示を出す。俺の他にはいつものように単独でのスニーキングミッションだ。装備も武器も現地調達、非公式の極秘任務だ。公式な支援は当てにせんでほしい。ご視聴いただきありがとうございます。東京のヘビです。今回からメタルギアマスターコレクションボリューム1よりメタルギアソリッドの実況プレイを始めたいと思います。よろしくお願いいたします。気を抜くな。俺は今からうるさいハエを落としてこちらスネーク。大佐、聞こえるか？良好だ、スネーク。状況はどうだ？やはり地上へのルートは中央の昇降機だけらしい。そうか。予定通り昇降機を使って地上へ出るしかないか。くれぐれも見つからんようにな。何かあれば無線連絡をくれ。周波数は 140.85 だ。無線機を使いたいときはセレクトボタンを押すんだ。こちらから連絡がある場合はコールする。コール音が鳴ったらセレクトボタンを押してくれ。耳小骨を直接振動させるものだ。敵には聞こえない。分かった。作戦に入る。ついに伝説の幕開けとなるこの原点にして頂点。スネーク、どうしたんだ？スネーク、スネーク。
まあそんなわけはないんですよね、普通に考えて。まだ操作方法等がよく分かっておりませんが、しっかりと楽しんでいきたいと思います。さあそしてこのメタルギアソリッドというシリーズはですね、このチャンネルのメインコンテンツとなっておりますメタルギアソリッド5は繰り返しミッションプレイで遊べるから、いろんな企画や縛りをしているんですけれども、その他のシリーズというのは基本一本道のゲームですので、縛りというものは特に考えておりません。スネーク、そこに地上に登るための昇降機がある。昇降機が降りてくるまで待つしかないぞ。どこかに身を隠すんだ。やっと来ましたね。それでは乗り込みましょうか。こちらスネーク、地上の廃棄所前に到着した。予定通りだな。ブランクがあるとは思えん。スニーキングスーツはどう？ドライ効果は高いな。だが身動きが取りにくい。我慢して、低体温症を防ぐためよ。そこはアラスカなのよ。分かってる、感謝してるさ。君が注射してくれた不凍液のおかげで水中で凍りつくことはなかった。不凍とペプチドよスネーク。今回の演習でゲノム兵も使用してるわ。なるほど、安心した。実験済みってわけだ。ところで陽動作戦の方はどうなった？すでに F-16 が2機華麗な基地からそちらに向かっている。今頃はテロリストのレーダーにも捕捉されているはずだ。ハインド D 大佐、ロシアのガンシップがなぜここにある？わからん。だが奴らが陽動作戦に引っかかったのは確かなようだ。今のうちに潜入してくれ。彼らの指定したタイムリミットまで18時間を切っている。もう時間がないんだ。それにしてもこの嵐の中でハインドを飛ばすなんて無茶ね。誰だ？ああ、まだ紹介していなかったな。ソリトンレーダーと無線機システムの開発者メイ・リンだ。画像データ処理の専門家として同行してもらった。レーダーや無線機については彼女に聞いてくれ。はじめましてスネーク。伝説の英雄とお話できるなんて嬉しいわ。どうしたの？いや、画期的な軍事技術の開発者がこんなに可愛い女の子とは思わなかったもんでね。スネークったらお世辞は下手ね。お世辞じゃない。これからの18時間退屈せずに済みそうだ。何それ、伝説の英雄に口説かれちゃった。でも意外ね、こんなにフランクな人だとは思わなかったわ。俺たちは互いの職業に偏見を持っていたみたいだな。そうみたい。これから理解を深めていくことにしましょう。それじゃあソリトンレーダーの説明をするわ。中心の交点がスネーク、あなたよ。赤い交点が敵の位置、
青い円錐が敵の視界。スネーク、気をつけてね。ゲノム兵はジンセラピーを受けているから視覚と聴覚が鋭いわ。視界に入らないように注意して。まずは廃棄所に潜入してダーパー局長を探すんだ。局長にもあなたと同じ GPS 発信機用のナノマシンが注入されているわ。レーダー上に緑の光点となって表示されるはずよ。彼からテロリストたちの情報を聞き出せ。もし生きていたらの話だがな。スネーク、ソリトンレーダーは気象には影響されないけど、敵に発見されると使えなくなるわ。うん、簡単に妨害されてしまうんだ。ソリトンレーダーはもはや既存技術なの。それと音響共鳴の強い空間でも使えないから気をつけて。君の行動はレーダーを介して我々がモニターしている。何かあれば無線機を使ってくれ。わかった。寂しくなったら連絡する。無理をしないでスネーク。何かあれば私たちに相談して。潜入デートの記録も私が担当してるの。セーブしたいときは私に連絡してね。周波数は 140.96。 セーブ用の専用回線よ。覚えていてね。今回も双眼鏡以外の武器装備は全て現地調達だ。ドクターに丸裸にされて何もかも取り上げられたからな。あの時の気持ちも分かってもらいたいな。分かったわ。生きて帰れたら私を調べていいわ。それは夢のある話だ。悪いがタバコだけは携帯させてもらったよ。どうやって？胃の中にね、君が胃液を抑える薬を入れてくれたおかげだ。タバコなんか何の役にも立たないわよ。そうとは限らんよ。潜入するとすれば、まず正面の扉。一番の近道だが、敵に見つかる可能性が高そうだな。ノックしても簡単に開けてくれるとは思えん。左と右に保証が1名ずつ。装備は 5.56 ミリのトランペットにパイナップル。正面扉の脇にあるダクトはどうだ。2階にもダクトがあるはずだ。ここからでは見えないな。潜入ルートは君次第だ。スネーク、頼むぞ。先ほど特に縛りはないとお伝えしましたが、ですけど基本的に道中はあまり銃等は使わないと思いますね。レーションが取れない。このレーションも懐かしいですね。5には出ないので。CQC は4からですので、今回は使えないんですけど、まあ一応体術、格闘はできますので、おっと？足跡で気づくんですね。おー。ただ一生私はあなたの後ろに行きますよ。はい。はい。レーションが取れない。監視カメラ。おっと？懐かしい演出ですね。ここはギリギリ見られないのかな。では行きましょう。まあ、ここを登ってね、潜入するだけの簡単なお仕事ですからね。ちょ。ねえ、ここまでは来ないでしょう。これ、これ、どうするんだ？行くぜ！はい。ねえ、おやすみなさい。それでは私は潜入させていただきますよ、早速。ここですね。私はここが通常の入り口だと思ったんですけども、先ほどのブリーフィングを聞いてると他にもあったんですね。スネーク！マクドネルミラーだ。恥ずかしいな。マスター。どうして？私はブーツキャンプの教官を辞めてアラスカに住んでる。君と同じく隠居生活だ。たまにはアラスカスカウトの教官をやったりはしてるがな。お互い世代交代の時代か。キャンベルから今回のことを聞いた。サポートさせてもらおう。マスターのサポートがあれば心強い。サバイバル教官としての経験、知識を役立ててくれ。すると私はアラスカに暮らして君より長い。アラスカの環境、動植物のことなどに詳しいつもりだ。周波数は 141.80 だ。ダーパの局長は地下1階の独房に移しておいたぞ。
通風口の掃除は？さっき通風口の蓋を開けた。これからネズミの駆除を始めるところだ。地下1階の通風口。終わったら通風口の蓋を閉めておけ。それと独房の女を見張ってろ。気を抜くんじゃないぞ。独房の女？何かあったのか？侵入者がいるんだ。本当か？もう3人もやられている。3人も？殺されたのか？ああ。しかもそいつはステルスらしい。ステルス？俺の他に誰か侵入者が。とにかく局長の警備を強化しておけ。フロア移動はエレベーターを使え。どこかにエレベーターがあるはずだ。それを探すんだ。エレベーターをね、じゃあ探しましょう。ただ、お、チャフグレネード。いいですね。懐かしいですね。いろいろと探索したいですね。はい、監視カメラの下はこうすれば見られませんからね。ここの部屋にも何かあるんじゃないのかな。先ほどね、ダクトの中から見た部屋だと思うんですけど。はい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 、監視カメラね。ということは奥に、はい、完全に理解しました。これをいただきますよ。あ、ソーコムピストル、懐かしいですね。ソーコムピストル、メタルギアといえばこの銃というイメージかな、私は個人的に。ただ先ほどお伝えした通り、まあ、道中銃を使うことはないのかなと思います。はい、基本戦いは避けて進みたいんですけれども、まあ、どうしても避けられないといった場合はおそらく格闘でどうにかしますね。はい、監視カメラはこれで見られませんからね。簡単なお仕事です。ただやはりあれですね、ちょっと操作が難しいですね。それではエレベーターに乗りまして、あれどこでしたっけ。あー、ちょっと敵が見てるんで、はい、わからないときはね、基本地下2階に行けばいいと思っております。あれ、ここってダーバ局長は地下1階の独房に移されたという話を聞かなかったか。地下1階なんですよね、初めから分かっておりました。ここはケネス・ベイカー社長がね、捕らえられているところですね。おなじみのリボルバー・オセロットさんがね、登場するシーンでございます。レーダーを見て、ダーバ局長を捕らえたわ。緑の光点で映ってるのがそうよ。早く助けてあげて。助けに来た。ダーパの局長、ドナルド・アンダーソンだな。助けに来た。どこの種族だ。俺はあんたらのようなろくでなしを助けるために雇われた哀れな捨て駒だ。本当か。確かにテロリストの一味ではないようだな。ならばここから早く出してくれ。大丈夫だ、心配するな。先に情報を知りたい。テロリストのことだ。テロリスト？奴らは本当に核を撃てるのか。どういうことだ。テロリストはホワイトハウスを脅迫している。要求を飲まなければ核攻撃を仕掛けると言ってな。なんということだ。どうなんだ。可能だ。奴らは核を撃てる。どうやって撃つつもりだ。ここは解体した核弾頭を保存しておくための施設だろう。核ミサイルなんてないはずだ。それは表向きの話だ。いいか、ここである新型兵器の演習が行われていたのだ。兵器市場に残るな。何？地球上のあらゆる地点からの核攻撃を実現する核搭載歩行戦車メタルギア。まさか知っているのか。メタルギアは極めて機密性の高いブラックプロジェクトの一つ。どこでその名を知った。昔から多少縁があってな。
あんたがこの廃棄所にいたのはそれが理由か。そうでなければ私がわざわざこんな偏僻なところまで来たりはせん。メタルギア計画は全て破棄されたと聞いているが。いや、アームズテック社と我々の手で大きなプロジェクトに育て上げた。今回の演習を材料にして量産に移行する計画だった。奴らの決起さえなければな。決起？レックスはテロリストの手に渡ってしまった。レックス？メタルギアレックス、新型メタルギアのコードネームだ。もう奴らはレックスへの核弾頭装備を完了しているはずだ。奴らはその道のプロだ。兵器の整備、取り扱いにも慣れている。おい、うるさいぞ、静かにしてろ。しかし、核弾頭には安全装置が組み込まれているはずだ。起爆コード入力式の。ああ、パルのことか。確かにパルはある。2つのパスワードを入力しなければ発射できない仕組みだ。パスワードが2つ？そうだ。私とベイカーが1つずつ知っていた。ベイカー？誰だ？ケネス・ベイカー。アームズテック社の社長だ。我々2人の起爆コードを両方とも入力しなければ発射はできないのだが、私のパスワードは知られてしまった。喋ったのか？サイコマンティスは人の心を読む。抵抗はできん。サイコマンティス、オックサンドの一員だ。レーディング能力を持っている。厄介だな。おそらくマンティスはベイカーのパスワードも。もし奴らがベイカーの起爆コードを手にしていたら。そうだ、いつでも核を撃てる。だが核発射を止める方法はある。何？鍵だ。鍵？システムの開発元であるアームズテック社が緊急時のために用意しているものだ。暗号を使わずにセーフティーを入力、解除できる。それを使えば。ああ、核発射を食い止めることができる。あの鍵が？その鍵はどこに？ベイカーが持っていたはずだ。いいか、鍵は3つ必要だ。ロックは3箇所ある。それを解除すればいい。鍵は3つあるんだな。それで、そのベイカーの居所についてあんた何か知っているか？地下2階のどこか。地下2階？妨害電波が出ている地域に移されたらしい。見張りがそんなことを言っていた。手がかりは？奴ら入り口を塗り固めたらしい。だが十分な時間はなかったはずだ。壁の色が違うところを探してみてはどうだ。これを渡しておこう。私の ID カードだ。セキュリティレベルが1の扉なら開く。このカードはパンという人体通電技術を使っている。パーソナルエリアネットワークか。人体の持つ塩分を伝導体としてデータ伝送を行うものだ。扉のセキュリティ装置に近づくだけでカード内のデータを確認する。近づくだけで扉を開けられるということだな。分かった、脱出するぞ。ちょっと待ってくれ。なんだ？他にパルを解除する方法を聞いているんじゃないのか、お前の雇い主から。いや、本当に何も聞いていないんだな。くどいな。ではホワイトハウスは要求を飲む気があるのか？それは奴らの問題だ。俺の任務とは関係ない。しかし、ペンタゴンは。ペンタゴン？うわ、どうした？なぜ？うわ、どうしたの？うわ、何かあったの？ねえ。うわ、死んだ。
局長が。何があった？わからないわ。心臓発作のようだけど。心臓発作？もしや大佐、俺に何か隠しているのか？ない。分かってくれ。今回のテロはコードレッドのセキュリティレベルが敷かれている。真相を知るには最高度のセキュリティクリアランスが必要だ。作戦を任されている大佐が最高機密のアクセス権限を持っていないというのか？本作戦の司令官は国防省長官だ。私は君のサポート役に過ぎない。スネーク、議論をしてる時間はない。そっから脱出しろ。ベーカー社長を探すんだ。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。少しでも面白かった、暇つぶしになった、そう思っていただいた方はチャンネル登録、高評価するかはお任せいたしますので、ぜひとも東京の蛇の動画をもう一本ご視聴いただけると嬉しいです。それでは次回また別の動画でお会いいたしましょう。